皆様ご覧いただけましたでしょうか。 TBS マツコの知らない世界に出演させていただく機会を頂戴いたしました。誠にありがとうございます。僕がご紹介差し上げた神社がですね、それぞれ多くの方に参拝に上がっていただき、もう本当ご神意振るいまくってるわけでございますけれども、テレビ番組でございますので収録はぐっと長いんですけれども、放送する時にはキュッとなってるわけでございます。ということで、そこで話しきれなかった龍にまつわるエピソードプラス、マツコの知らない世界ではお話しできなかったさらなる龍にまつわる神社ご紹介差し上げたいと思います。まず1社目は宮城県東松島市に鎮座しております菅神社でございます。拝殿のね、その支える柱に2匹の龍がぐわー巻きついてますね。さらにすごいのは、とてつもなくリアルなこの龍の彫刻が間近で見れんねんから、で柵も何もないです。もう鱗一枚一枚表現されてますし、でこれが巻きついてるわけだから動きがついてるんですよね。だから躍動感、しかも木の枝立つウッドのドラゴンの都市ですから、木でできた龍の彫刻、これ見ていただいてしっかりあやかっていただきたいなと思う神社なんですが、ご神木が茶殿の隣にグッと生えてございます。まあ参道に向かってコブがドーンって出てるんですよ。でこのコブからぐるっと半周回っていただきたいんですよ。そうするとこの木にはくぼみがあるんですね。つまり前に出てる出っ張り、これを男性として、この後ろにあるくぼみを女性と見立ててるわけですよね。生命力の象徴である木に男性と女性の象徴がグッと入ってるわけですよ。これがね、昔から地元の方は小宝の木、小宝の木って言ってあやかってたそうなんですね。いや、それ知らんと地元のとあるご夫婦と一緒にこの神社に上がってたわけですよ。こちらの夫婦というのが3人お子さんがいらっしゃるんですね。ほんでこの神社に上がって参拝終わって、そっからしばらくして電話がかかってきて、え、どうしたんですかって言ったら、なんと妊娠しましたって、1、2、3番目の子供、もう10歳過ぎてんだけど、そっから4番目来るんやから。そしてその子のね、命がね、お腹に宿った時期っていうのがその参拝の後なんですよ。そしてその子が生まれてくるのが今年令和6年木の枝立つ年やっていうんやから、もうこのエピソード打ち震えてるよ僕は。ほんでその御神木、そこの枝を使って作られたんが龍の彫刻らしいですよ。この神社境内には命がみなぎってるわけですよ。続いてはあやかりチャンネルでもお届けいたしました、東京都杉並区に鎮座しております馬橋稲荷神社でございます。こちらの お社といえば、東京では3基しかないと言われている龍が彫られた鳥居、そのうちの1基があるというお社なんでございますが、まあ、入っていただいて2つ目の鳥居ね、パッと見ると龍がブワーって巻きついてるんですよ。で佐々木雄太自身がめちゃくちゃあやかりを受けたわけですよね。まあ、今から10年以上前ですけど、神社参拝に上がりますって言ってパッて見たら、お、珍しいなと思って、鳥居に彫られている龍を触った瞬間、パッと携帯電話鳴るんですよ。何やと思って出るじゃないですか。あ、マネージャーさんやと思って、どないしたんって言ったら、ゆうた仕事決まったよって言って、ラジオのレギュラーって言うんですよね。イエーってなって、僕にとってはもうめちゃくちゃあやかりを受けた神社なんでございます。神職のね、本橋さんに佐々木雄太が言い始める前まではもう誰も気にしてなかったけど、佐々木雄太が言い始めてから、ここは強いという風になったよっていうので、もう確証ももらいました。まあ、そんな話して自分でももうそれが定着してて、ふと思い出して、参拝に上がったらいつやったんかなと思って御朱印の記録を見てみたんです。なんと前の辰年やったんですよ。あの時始まったラジオ番組、今年で12年を迎えるわけですよね。絵と一周やらせていただいてるんですよ。これもありがたいことでございます。ということで今年令和6年辰年、仕事運といえば馬橋稲荷神社の龍でしょうということです。で3社目、
鹿児島県薩摩川内市に鎮座している新田神社でございます。もうこちらはですね、二握りお見事が天下りしてきますね。ほんで、この花咲夜姫と出会うわけですよ。で、結婚。はい、暮らし始めます。どこで？薩摩川内市。新田神社なんですね。ほんで、住むとこ建てなあかんやんっていう。これを住むとこっていうのを昔の言葉でうてらって言うんですって。で、それがまあいくつか経った。数が増えていった。ってことで、千のうてらっていうふうに言われるようになったと。漢数字の千で、ウテナっていうのは台形の台なんですよね。で、これで千のウテナって言ってた。で、そのうちですね、ここを仙台というようになった。ほんで今薩摩仙台市になったっていうね、もう地名の由来にもなってるし、神話の時代から始まってたっていうね、もう由緒正しきお社でございます。やっぱり命とか水の源なんでしょうね。さらに新田神社っていうのは新しい田んぼって書きますから、なんでって言ったら、やっぱりここ生活をね、養うためにね、川から水引いてきて、ほんで千のうてながあって、お米がよく育っていくようにということで、新田という名前になった。だからこんなエピソードをまとめて、神社名は何なんですかって言ったら、新田神社という風になってございます。で、龍どこにいんのって言ったら、本殿を支える柱があるんですけど、そこにしっかりと龍が彫られているわけなんですね。ここもまた素晴らしいとこやなと思ってご紹介差し上げました。まあ、この3社はですね、マツコの知らない世界の番組内でご紹介させていただきました。ここからはマツコの知らない世界でもご紹介できなかった木の枝立つ初の木にぴったりな神社ご紹介差し上げたいと思います。まず1社目は関西の皆さんに特にご紹介させていただきたいんですよね。京都市東山区に鎮座しております滝尾神社でございます。滝尾神社、こう参拝に上がるでしょ。で、パッてね、拝殿の天井を見ていただきたいですね。そこにうわーってもうびっくりするぐらいリアルな木の龍がいらっしゃるんですよね。しかも天井に張り付いてるからね、めちゃくちゃ珍しいと思いますね。さらにうねってるんですよ。そして鱗一枚一枚もリアルに表現されている。で、よく見てみると手に金の玉を持ってるんですよね。これ金の玉って金運そのものとも受け取れるわけですよ。僕はだからもう頑張って上へ上へ登っていく竜、そして天に張り付いているその竜が金の玉を持っている。こんなに縁起のいい竜なかなか見ないですよ。最後にご紹介差し上げるのは山梨県甲府市に鎮座しております金桜神社でございます。こちらにもやっぱり竜の彫刻があるわけでございます。まあ、そもそもですね、こちらの神社はですね、日本で水晶発祥の地って言われてるんですよね。水晶といえば鉱山物でございますから、まあ、昔の人はとりわけね、もう財を表すものだったわけですよね。それとやっぱりこの地から水が湧いてるということなんです。だから鉱山物と水、まあ、経済に必要なもの、人間の命を養うのに必要なもの、両方が湧き出てるっていうことで、それを龍に見立てたんでしょうね。まあ、そんなことからですね、本殿の柱にやっぱりここも龍が巻きついてるわけですよ。ほんでね、尻尾には水晶を掴んでるっていうね、まあ、水晶に見立てたね、玉を掴んでいるというね。ほんで宮司から伺った話が本当にストーンってきたんですよ。まあ、こちらの本殿の柱にも龍が彫られてますよ、彫刻がありますよと言いました。ほんで回し稲荷神社にも龍が彫られてると。上り竜下り竜とセットなんですよ。突然ですけど皆さん、どっちの方が縁起いいような気がします？そう、多くの方が上り竜ってお答ええー、くださったと思うんですけれども、それは上ってる方やもんね。なんか下るってさ、なんか下に行くっていうイメージがあるから、なんかまあそれよりかは上り竜の方が縁起いいなというイメージが強いじゃないですか。しかしいろんなところで僕上り竜下り竜見させていただいてるんですけれども、全部に共通点があるんですよ。全部上手の方に下り竜がいるってことなんですよ。上手下手、まあ参拝者から見て右手、神社神様から見て左の方が上手なんですけれども、上手の方が高貴な方とされているわけですけれども、その高貴な方に下り竜がいる。
ほとんどのところがそういう風に祀られてるやっていうのをこの金桜神社の宮司に聞いたんですよ。え、当たり前やんみたいな感じでお答えいただいたんですね。え、当たり前って何なんですか。いや、そりゃそうやよって。神様っていうのは僕ら人間よりも必ず上にいらっしゃるでしょ、上の存在でしょ、だから上にいる神さんから僕らに与えてもらう方が先やと、ほんで僕らが感謝を伝えるという順番やと。だからあなたがいて僕がいるという順番、俺がいてお前らがいるんだという順番では決してないんだと。こんな順番やから本来は上り流下り流ではなくて下り流上り流と言うんやぞと、こういうふうに教えてくれたわけですね。ははーなるほどと思いました。で、僕らそれに気づかずにくれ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 ばっかり言ってるなと思ったわけですよ。しかしお願いできる、今の生活に文句が言えるのは今朝目覚めたから、僕らが生まれてきたからなんですよね。それって神様のおかげなんですよ。常にその神様のおかげで今自分がいるということを忘れてしまいがち、まあ、そんなことをですね正してくれるような存在、それが下り流上り流なんじゃないかなと改めて思った次第でございます。ということで令和6年木の枝立つにまつわるですね、神社をご紹介差し上げてきたわけでございますが、まあ、最後に言った下り流上り流、僕はねこれね令和6年のテーマやと思ってます、自分自身のね、まあ、それを神社に上がるたんびに自身の心を整えて元気になってまた人にね感謝を伝えていける皆さん、下り流上り流、このキーワードで今年は行きましょう。